そうの高行です。あ、うわ。今からね、寒風山トンネルっていうとこ入りますよ。寒風山トンネル、長い長い5432メートルある長いトンネル、めっちゃ怖いんですけどね、入っていきます。寒風山トンネル入ったよ暮れてきました。もうね、あともうちょいなんですけどね、はい、目当てにしていたスーパーはね、もう廃業でした。酒がないのはちょっと寂しいので、酒だけどっか売ってないかと思って探しております。すげえ道だなこれ。北九州。左へずっと行って、はい、行き着いたと思った時に左に行ったら200メーターぐらいで星ヶ窪があります。はい、行き過ぎ2箇所あるけどね、はい、もう着いたかなと思う時に左に行く道が1回目あるけど行かない、はい、2回目に行ったら行き着きます。はい、2回ってよ数える
1回目に行ったら行きません。2回目に了解。左に行きます。了解。ありがとうございまおす。気をつけて。はい。はい、じゃあどうも。みんな優しいっちゃ。うわ、最後来てよかった。なんか人ばっかしや。数えられるかって言ったけど、おばちゃん数ぐらい数えられるよ。うわ見えん見えん、前が暗暗。うら、おいちょいちょい滑る滑る。やべやべやべ。あ、見えん。うわー、ライト上げても全然関係ねえ。着いた？あ、着いた。結構人がおるね。はあ、はあ、はい、設営完了しました。ね、ただいまの時刻6時40分。もうね、外真っ暗です。はい。静かに、ね、周りに人が静かにしてる人がいっぱいいるので、ね、静かに喋っております。はい、こんな感じ。はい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 。真っ暗です。もう。はい。ね、焚き火の準備完了です。ね、拾ってきましたよ。ごめんごめんごめん。ね、米の給水。よっしゃ。
撤収します。お、すごいね。8時には出たいと思います。はい、撤収やっております。ね、8時前に撤収が完了しました。はい。ね、設営跡が残っていますね。はい、とても素晴らしいキャンプ場でした。ね、ここはまたぜひね、人が少ない時に来たいですね。おお、結構高いな。おお、いい景色、いい眺めだね。いい眺めですね、これ。はい、ズボンの唐揚げだし。カツオもなか。
帰ってきました。今日もね、大盛況ですね、道ヶ島。よし、じゃあ帰りましょう。私は帰ります。さよなら。最後まで見ていただきましてありがとうございます。